良心に従って人を助ける。恵みなんて名前を付けた父、今どこかで脳裏ここまでだな。病気を失ってた。不平等な平等に与えられている。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。悪人が嫌いだ。サラチみてえな想像力と感受性。一枚の厳しい。全部払えたか。後悔、人間の死の誕生が呪いの源になる。性別の知らず恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。悪人が嫌いだ。自分の想像力と感受性、一丁前に息をしやがる。不平等な現実のみが平等に与えられている。因果応報は全自動ではない。悪人が法の下で初めて裁かれる。全部払えたか。俺は強くなるんだ。そのためのプランだって。自分の良心に従って人を助ける。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。因果応報は全自動だ。悪人は法の下で初めて裁かれる。俺は強くなるんだ。恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかで堂々と生きている。不平等な現実のみが平等に与えられている。
一丁前に息をしやがる。先にタワーを先行しすぎる。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。Understood. 因果応報は全自動ではない。悪人は法のものを不平等な現実のみが平等に与えられる。自分の良心に従って人を助ける。地辱、人間の負の感情が呪いの源になる。俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親はどこかでのうのうと生きている。悪人が嫌いだ。想像力と感受性で一丁前に息をしよう。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。全部払えたか。俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかで堂々と生きている。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。不平等な現実のみが平等に与えられる。後悔、地辱、人間の負の感情が呪いの源になる。自分の良心に従って人を助ける。ここまでだな。悪人が嫌いだ。息をしやがる。自分の良心に従って人を助ける。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。
been slain. 神聖人間の負の感情が呪いの源になる。払います。俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。悪人は嫌いだ。殺人で全部払えたか。Request backup. Understood. 不平等な現実のみが平等にはない。An enemy has been slain. 俺は強くなる。そのためなら何だって。 Ult is ready. 全部払えたか。An enemy has been slain. Initiate attack. Ally turret is under attack.全部払えたか。 Launch attack. 自分の良心に従って人を助ける。不平等な現実のみが平等にならない。 Your team destroyed a attack. Your team destroyed a turret. 俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた堂々と生きている。払えたか。 That was amazing. 想像力と感受性で俺は強くなるんだ。そのためなら何だってやってやる。因果応報は全自動ではない。悪人払います。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。自分の良心を守って人を助ける。Mega kill.
後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。不平等な現実の平等が与えられている。性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。悪人が嫌いだ。一丁前に息をしやがる。性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。